はい、今回は喜舎場さんをゲストにお迎えしてるおります、笑っていいかもでございますけどね、はい、前半ではスイーツ紹介でしたが、そうですね、コンビニスイーツ紹介なんですけど、うおっうおっうおっ、これがですね、割とネットで論争されてるタケノコ派キノコ派の元なんですよ。今なんかアプリまで出てきちゃって、ふーん、そう、あのタケノコ食べたよとかキノコ食べたよっていうのをつぶやいてったらそれに投票されていくっていうやつなんですけど、まあ、出荷数を考えるとね、すぐに分かるんじゃないかと思う。こちらタケノコ入るということで、古いかな、どっちが美味しいかまず食べ比べてみませんか。え、あのさっきの僕の歌は全部流される感じですか。あ、え、なんかやりました。あ、変な読み方した。キノコノコ聞こえるかい、こちらタケノコ配慮かい。おい、なんかね、中のパッケージもいいね。おい、キシャバ、キシャバ、キノコノコノコ聞こえるかい、こちらタケノコ配慮かい。おい、キシャバ、え、どうしました。3回目は反応しなきゃダメだ。なんかごめん、ほら、破るの失敗しちゃった。人の話を聞かない男だな、本当にこいつは。もう前から前から、どうしましたいいよ。ちょっと聞いてました、聞いてました。キノコの里とタケノコ、うん、キノコの山とタケノコの里を食べ比べすると、うんうん、そうそうそう、なんかまあつまんないから今流そうかなって思ってたんですけど、じゃあ食べる前にとりあえず聞いてみません、どっちかみたいな。はい、聞いてみましょう。じゃあちょっとここにね、今4人、ちなみに喜舎場さんどっちかなんですか。僕ですね、実はですね、もう確定でタケノコの里派なんですよ。タケノコ派、はい、はいはい、僕はね、まあどっちでもいいかなと思ってたんですけど、キノコ派、キノコ派なんですけど、あ、形が好きね、形、形、この形がちょっと好きね、この形がね、なんか象徴みたいです。なんかでも粗末な感じですよね、シンボルね。じゃあどうでしょうか、ちょっと声だけで聞いてみますか。声だけ聞いてみましょう。西川くんどっち派。タケノコ派。はい、きた、タケノコ派。ハガクマタケノコ派。え、ケイくんはタケノコ派。はい、タケノコ。あ、よしさんもタケノコ派。タケノコ、はい、タケノコ派。あ、ちょっと待って、終わっちゃうから。イエーイ、はい、違うのということでですね、はいはいはい、まず、うん、食べ比べてみよう、食わず嫌いはやめよう、うん、ということでビッグサイズを買ってきたんですけど、まずタケノコの派の人から。こっちタケノコだよ。そう、キノコを食べてみよう。あ、なるほどね。食べよう、食わず嫌いはよくない。ほら、回していこう。いただきます、うん、いただきます、うん、なかなかね、チョコがビターな感じで、うん、悪くはないんじゃないか。もういいの、回して。ほい、あ、うまっ。ほい、じゃあキノコ食べるのね。そう、こっちもね。じゃあ元々のはタケノコの葉の人たちも、まあ、クッキーかビスケットかの差なんですけど、こっちクッキー、こっちビスケットですね。ビスケット、なるほど。クラッカーとかね。うん、あ、クラッカーだ、クラッカー。はい、で、で、ででですね、こっちクッキーだ、クッキーでクラッカーだ。はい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 。で、これどっちが好きかっていう話なんですけど、はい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 、割と、うん、なんだろう、あのお子様層にはこちらの方が受けいいみたいなんですよ。子供の下の人にはタケノコの里だと。そうこっちの方が受けてるみたいで、チャイルディッシュ、ええ、で、うん、なんかまあ年齢が高ければ高いほどこっちのファンが増えるっていうことみたいなんですよ、うん、あの、なんだろうな、こう分離してるところがしっかりしてるからいいんじゃないの、キノコの山って。なるほどなるほど。これってなんか全体で一つみたいな感じでしょ。はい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 、はい、いや、キノコの山ってもう言っちゃえば、ちょっとね、これね、あの明治さん申し訳ないんですけど、言っちゃえばこういう風に割って、この2つの部分あるでしょ、この2つの部分、これでなんか2つの食感味わえるみたいな、こう贅沢さっていうのかな。あのソフトクリームでいうクリームの部分と、あの下のね、皮の部分、皮コーンの部分みたいなね、皮がないでしょうか。あ、なるほど。で、こっちの方はなんか、よなれば寄せて両性媒的なね、右も左も両方寄せて両性媒的なね、うんうん、そこでしょ、うん、なんか甘いもの食べ過ぎて気持ち悪くなってきた、分離できないね、うん、はい、で、まあだからどっちが好きかっていうあれがあるんですけど、うん、はい、でもぶっちゃけ、はい、マスター、
コーヒーを一つ。コーヒーだって、コーヒー、はい、何このコーヒーどうするんですか。食べた後に飲んでください、このコーヒーをブラックをね。あーコーヒーうめ、コーヒーうめ、コーヒーとチョコレート合いますよね。いやコーヒーうめ。あれおいんおい、おっさん、おっさん、おっさんとはなんで、おっさん人に向かって、おっさんとはなんで、おっさんとは失礼いたしました。いやコーヒーうまくて、ちょっと趣旨が、なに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 、主役こいつらでしょ、こいつら。いやあの、うん、ぶっちゃけですよ、ね、あの、うん、前半からずっと連続で、うん、もうかれこれ20分ぐらい甘いもの連発食べてるでしょ。コーヒーうまだからもうあの口の中が甘くて甘くて、うまいな、どうしようもなくて、そんな時にこんなの来たらこれだけ飲みたくなるでしょ、どう考えても。なりますね。っていうか思うんですけど、ええ、コーヒーとはこっちの方が合うと思うんですよ。どれ、ちょっとやってみますよ、私。はい、食べてみてください。うん、コーヒー飲んで、昨夜のコンサート、もうちょっとキノココーヒー飲んで、うまい、次これ合いますよね、タケノコ、タケノコ、タケノコは若干甘みが強い気がします。あの一緒一緒あれまっさり一緒だけど、あのなんだろうな、やっぱりキノコの山の方があの甘すぎないのよ、簡単に。そうそう、そのさっきのクラッカーの部分、あそこがあることで少しこう甘みが逃げる部分があるから、はいはいはい、だからきっと年配の方に受けるんじゃないのかな、うん、これはもう全体が甘いの、本当に言うなれば、あのこれあの女子高生、これ30代ぐらいのなんかちょっと落ち着いて魅力的な女性みたいな感じ、なんか言うなればがよく分かんないそういうもんよ。だからなんかこう全身から溢れるみずみずしさか、それともちょっと一歩引いて落ち着いてる、うん、あの大人の魅力かみたいなところです。なるほどね。だから30代の女性がなんか私女子とか言ってみずみずしいことアピールしてもダメで30代の女性はやっぱり30代なりの美しさってのがあるから、あ、まあ そうですよね、そこを主張するべきなのよ。だからキノコがタケノコになろうとしてもできないし、タケノコがキノコになろうとしてもできない。今すごい納得しました。でしょ、確かに。そういうとこなんですよ、これは、うんうんうん、そうですよね、はい、お互いにはお互いの良さがあるってことですね。そう論争するのはやめて、まあ、好きな時に好きなものを食おうよっていう、うん、そうだからこそ、ね、明治さんは2つ作ったわけですこれは。そうそう、うん、なんか甘いもの食べ過ぎた後にはでもこっちがうまいっすね、やっぱりね、あの落ち着く、うん、落ち着くキノコの山が。ただ純粋に甘いもの食べたい時はタケノコがいいんだろうけども、ほうほうほう、うん、やっぱりちょっとこうアダルティックな大人の魅力、アイアムジェントルマンとかやりたい時はキノコだね。あ、そうですね、ええというわけでございまして、はい、ね、この論争なんか勝負とかつけるんでしょうか。いや、なんかやっぱ戦いは良くない、仲良くしよう、食べたい時に食べたいもの食べようっていう、うんうん、あれね、あ、何だったでもこの人、うん、コーヒーあとないの、この辺に、なんかないの、人のものまで、コーヒーがうまくて、うまくて、うまい、絶対うまい、そうそうそう、そんなわけで今回は何このお菓子論争、うん、集結でいいんですか、共存ということで、集結ですね、共存させましょう、みんな争いは良くない。ちなみにもう一回聞いてみますか、どっち派か、どっち派でしょう。ちなみにもう我々は両方派になりました。そう、うん、戦争終わった。石川君から。タケノコです。タケノコ、はい、キノコ、キノコ、はい、タケノコ、タケノコ、やっぱりタケノコ人気あるよ。 ですね。あれ、我々の今の話は、いや、ここでそのね、うん、あの話に加われなきゃダメなのよ皆さんもぜひね、あの机の上に2つ並べてコーヒーと共にね、うん、やってみてください、うん、でその前には必ずスイーツを、500円分ぐらい連続で食べてからやってください。いや、あれ、だと我々の気持ちが分かりますので、はい、はい、というわけでございましてね、会場4人の方いらっしゃいますけども、はい、この4人にね、1人4人のうち1人当てはまる、ね、なんか質問をしていただければ何か差し上げますと。お、はい、あの僕は正々堂々と卑怯な男なんですけどいいんですか。正々堂々と卑怯だけど、西川君、あのマイクの準備しといてね。ある、大丈夫、はいはいはい、じゃあいきますよ。はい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 、はい、自分はキノコ派だ。声が割れてるので、はい、はい、もっと
ちっちゃい声で、はい、もう一回、はい、自分はキノコ派です、はい、自分はキノコ派だという方、じゃあ5、4、3、2、1で挙手してください。いきます。5、4、3、2、1、はい、どうぞ。あれ、さっきキノコって一人言ったよな。ずるいんだよそういう聞き方がずるいんだよ。ひで、うん、裏切られたよ、まあ、なんだかんだ言ってみんなタケノコ派だったと。そう、まあタケノコ派だって言ったっていうか、今噛みましたけど、はい、まあ、アンチ僕派だったってことですね。全然違うと思うんですけど、てへじゃないよ、気持ち悪いよ、はい、うん、ではそろそろね、お友達を紹介していただきたいんですけども、あ、お友達ですね。じゃあ、 あの西川くんをお友達を紹介していただきたいんですけど、 お友達ですね、西川くんを、西川くん、はい、呼ぼうかと思ってます。早速電話していただいてよろしいでしょうか。今日さっきまで一緒だったんで多分つながると思うんですけど、はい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 、ジリリリリリリン、ジリリリリリリン、はい、あ、もしもし、西川君、はい、そうです。今何やってたの？で、誰ですか？あ、僕、キシャバキシャバ。ああ、またお前か。あ、はい、ごめんなさい。俺俺俺、はい、うん、何やってたの今？今、うん、今別に何もやってないですね。あ、マジで？はい、じゃあちょっと変わりたい人がいるけど変わっていい？あ、わかりました。本当？はい、じゃあ変わるね。どうも、中地でございます。あ、どうも、久しぶりです。どうも、まあ、電話行くことは分かってたとは思うんだけども、はい、次回ですけども、ええ、ゆいかも大丈夫でしょうか？あ、はい、大丈夫ですよ。前回は何の話してくれたんだっけ？前回何でしたっけ？野球でしたっけ？野球の話が、はい、あれも結構ね、アンチがついておりますので、はい、うん、いいですね。またそういうお話を期待しておりますので、はい、わかりました。ではまた次回お待ちしております。はい、次回来てくれるかな？いいかも、いいかも、ありがとうございます。はい、というわけで笑っていいかも、岸幡智則さんでございました。ありがとうございました。拍手はないのか、拍手は。